ぞ。いい具合にしてるぞ。いいぞ。いいぞ。あと3時間ぐらい保つぐらいのやつにして。3時間じゃねえか、こっちが3時間だよ。こいつはオーバーだから、3時間オーバーだから、これ。お前はさ、俺とこいつらの激闘知らねえから言えんだよ、寝てっからよ、おめえはよ。まあいいよ。この前ちゃんと鎮火させてでも一人ソロだと。